精一杯楽しみながら頑張りたいと思います。よろしくお願いします。はい、峠道走れるか不安なんですけど頑張ります。よろしくお願いします。今日一日バイクに乗れるのがすごい嬉しいです。なんか事故なく怪我なく最後まで楽しみたいと思います。よろしくお願いします。曲がるのとか上手になりたいなと思います。2日間でバイク上手になりたいと思います。頑張ります。2日間楽しんで頑張りたいと思います。行ってきます。